女子のまず最初は淑徳大学2年生の横谷花江選手です。今日はフリーの演技を女子男子と演技を披露してくれます。女子が4分、そして男子が4分半です。この横谷さんは96年は全日本選手権で優勝を果たしたんですが、去年は、今一つこう調子が出なかったという横谷選手です。さあ、オープニングはトリプルルッツ、あ、両足でしたけど、でもまとめました。はい、まあ、今回の合宿には去年のチャンピオンのすぐりさんが、まあ、大学の関係で、出場しておりませんので、ちょうど去年の日本選手権の2位3位の選手、この後出てきますけれども、まあ、日本の今の女子のトップ4、トップ3ということになりますね。うん、これも惜しかったですね。女子は本当に皆さんの壁がお互いのちょっとしたミスで成功で 1,2 歳がすぐ入れ替わるぐらいあんまりないんですよね。ですからどなたが選ばれるかっていうのが、今度女子の枠も1人しかありませんので、まあ全日本選手権で本当にパーフェクトに滑った選手が長野のオリンピックの出場権を手にするんじゃないかなと思うんですけど、95年96年と世界選手権、まあ、10位に入ってますんでね、まだまだそのオリンピックのチャンスというのは十分にあります。全日本チャンピオンになったっていう自信っていうものをね、これからまだシーズン始めですから、これからそれをずっと思い出して演技をまとめていけばなるんじゃないかと思うんですけど、はい、はい、トリプルループ、まあ、今シーズンも10月下旬から、まあ、10月下旬からスケートアメリカはじめ、チャンピオンシリーズが6戦ありますけれども、この横谷さんはフランスで開かれるラリックトロフィーに出場することが決まっています。今年は女性らしさを表現したいというふうに話していました横谷選手。世界のレベルはやはり14歳、15歳、16歳っていう若い選手たちが非常に目立ってまして、はい、アメリカのタラ・リピンスキー、ミシェル・クワン、もう本当に子供が滑ってるって感じの部分を、大人らしいスケーティングをする女子の選手がやっぱりいた方が見栄えは、ね、試合としてはね、すごくいいとは思うんですけど、その味は十分横谷さん持ってると思うんですけど、うん、トリプルサルコ、こういう今みたいなジャンプのキレがね、はい、全部のジャンプに入ると本当に素敵な演技になると思うんですけど、途中2回ですかね、ジャンプの失敗がありましたけれども、ああいうところをもうちょっとこう詰めると、まあ、女らしい、大人っぽいようなスケーティングがね、はい、期待できると思います、はい、今の最後のトリプルサルコ、最後ですね、綺麗に決まってますね、トリプルサルコ。とにかく世界の10位になったことあるっていうその自信をうまく